交通のタイヤ。いいよ、もちろん食べる。まっすぐ。この音声やっちゃうんだか。最後なんかな。ああ、確かにちょうどいい。わ、すごい。うわ、すごい。あら、すごい。でかっ。やばい。あ、中禅寺湖見える。そうだね。いや、マジこれも綺麗。ここ多分ところてんか、鮎の塩焼き売ってた。売店はやってないけど。あゆの塩焼きはピンつけてんの？ピンつけてんの？ちゃんとマークつけてるってこと？ピン立ててる。ここは鮎の塩焼き売ってる。そうそうそう。あゆの塩焼きのピンが立つ。お、すっげえマジ。やばいね、高いね。マジだっけ？ほら、鮎の塩焼きって書いてある。
撮ってる